こんにちは。不動産投資をしているヒロと言います。このチャンネルでは不動産投資で得た知識や経験などを記録がてらにお話ししていくチャンネルです。今回もご気軽にご覧いただければ幸いです。今回の動画では不動産投資について若い方にこそぜひ知ってほしい投資方法の一つなので選択肢の一つとして検討してみてください。不動産は敷居が高そうとか行動を起こす前に気難しく考えすぎて自分で動けなくしていませんか？一度自分に問いかけてみてください。みんなと同じでいいですか？みんなと同じように会社に勤めてお給料をいただいて生活費に消えていく。不満を抱えながら毎日十分な生活ができていますか？みんなと同じく安全性の高い貯金だけでいいですか？貯金至上主義でいいのですか？みんなと同じように定期預金をしますか？現在の定期預金の利子ご存知ですか？定期預金の利子から物価上昇率で計算した時の数字を見ても未来に安心できますか？数十年前までなら定期預金をしていれば 5% から 7% の利子があったんです。さらに言えば丸湯という非課税枠までありました。数十年前まではそれでもよかったんです。学校では教えてくれないみんなと同じなら、今後は生活水準の低下と格差が大きくなっていく事実。物価上昇に給与が見合っていますか？今の生活環境で今後の生活に希望を持てますか？お仕事を一生続けられますか？生涯現役で仕事をして生活費賄えますか？そこで、思考を変えよう。みんなと同じでは思考停止状態。総世帯数の約 2.66% の割合で存在する富裕層以上の方々にすれば、思考停止状態は都合がいい状態ですね。富裕層以上の方々に自分の人生都合よく利用されて満足ですか？自分で稼ぐ。首から下で稼ぐことには限界がある。首から上で稼ぐことは青天井。これが労働です。自分以外の人にも稼いでもらおう。これが運営です。アイテムに稼いでもらおう。これは運用です。前回述べたお金儲けの三本柱ですね。労働もいいです。技術や上質のサービスを提供し、差別化で給与アップ。運営もいいです。独立をして従業員雇い、個人事業主や会社経営をする。運用もいいです。競合他社が少ないと考え、不動産参入してみませんか？いきなり一棟アパートなどの不動産投資ではなく、物件のジャンルとしてはニッチな分野の戸建て物件を買って収益を上げる。購入後、ご入居様の家賃で投入資金を回収した上に安定的な利益を見ましょう。また、ファミリー層がご入居様なら長期にわたり安定して収入が得られます。投資型不動産ローンの金利は現在 2% から 3%。今後金利が上昇すればさらに不動産投資の拡大を計画しましょう。出口戦略が嬉しい誤算で目に見えて大きくなり売却益も狙えます。1個でインカムゲインとキャピタルゲインの2度美味しい。公的対応年数以下の不動産なら頭金を抑えローンを組んで返済金にご入居様の家賃を組み込みます。未完済でも不動産を買います。これは決して良くない借金ではありません。念のために。もちろん金融機関に信用の高い会計士さんと有効な関係性を築くのも言うまでもありませんが、キャッシュポジションが高ければ銀行融資引けます。なぜ未完済にもかかわらず不動産を買いますのか。それは借金に税金はかかりません。税金対策を兼ねながら家賃で資産を増やす。大事なことなのでもう一度言います。借金に税金はかかりません。株式投資、高配当銘柄のインカムゲイン狙い、トレード益のキャピタルゲイン狙い、インカムとキャピタルの合わせ技で複利狙い。不満を抱えながらいつまでも同じ生活環境を続けますか？今の生活環境を招いているのはあなたの思考の積み重ねです。今の生活に不満があるならこそ、今までに離脱をし、これからにシフトしてみませんか？余裕ができ、自分だけ、私だけという行動さえしなければ人に優しく接しられ、今までと全く違った環境や人生になります。自分らしい人生も余裕から、行動を変えよう。ネガティブな人間関係を捨てよう。自分を引き下げるようなネガティブな人間とは距離を置く。ポジティブで支え合い、共にそのエネルギーを最大限に引き出す人間関係を築こう。完璧主義を捨てよう。完璧を求めることよりも、まず行動することが重要で肝心です。
完璧主義にこだわりすぎると行動が遅くなりチャンスを逃すことがたびたびある。完璧主義は実際にはパフォーマンスを低下させ、ストレスの増加のもと、自己否定を捨てよう。自己否定を捨てると自己肯定感が高まり、自分を信じることができれば自身のパフォーマンスを最大限に引き上げることが困難な状況であっても克服しやすい傾向にある。また、ストレスをうまく管理でき、チャレンジを前向きに捉える傾向にある。短期的な成功だけを見ない。短期的な成功や欲望を我慢することで将来の大きな成功を手に入れる。まずは長期的な目標の明確化。小さな成功の積み重ね。誘惑を避ける環境を作る。短期的な満足よりも長期的な目標を達成することを重視しよう。人生に余裕ができるといろんなことが今までとかなり違って見えます。自分らしく振る舞えて遅くはありません。今から思考や行動を変えていきませんか？上昇志向へ。家族のために。子供のため。そう。今がそのきっかけです。成功者は挑みます。10回挑んで1回順調にいけば成功者です。10回中1回順調にいけば9回の経験はペイできます。10回の貴重な経験を得られて成功者です。そうです。今お気づきになりましたね。人生に失敗はないのです。現在の有名な企業もいろいろな事柄を経験し、一般的に失敗と言われることから学び、試行錯誤の上に今の企業風土があるのです。こういったプロセスが最も重要なんですね。ここをもとに多くの成功者は、行動や判断、決断が早い。成功者の話を聞き、行動を起こし、仲間や同志を増やし、今までの不満ある生活から離脱をし、これからの人生を歩んでみませんか？一人で出せることは多くはありませんし、時間もかかります。三人よれば文殊の知恵とも言います。共にポジティブな人間関係を構築し、自分らしい人生の軌道に乗り、人生を謳歌しましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。また次回もよろしくお願いします。初めの動画と比べて、ね、だいぶその表情を対応するようになって、めちゃくちゃ遊んでますよね、もう。表情めっちゃ変わるなって。VTuber のモデルっていうのか、僕がね、設計を依頼したので、僕の時にはないいろんなグラフィックの表現があって、今度僕アップデートするときは、そういう機能を付け加えたいなと思ってます。自動で笑顔になったりとか、不動産投資における一戸建ての利回りの戦略っていうのまとめになりました。僕、具体的な投資事例っていうのさすがにその教科書を読んで棒読みするとは違って、ヒロさんって現役の不動産 VTuber なので、生きた経験っていうか、ね、声に滲み出るものがありますよね。で、しかも発信したいものがあるからわざわざ長い期間を通して VTuber 制作をしたので、YouTube でタダで見れるって僕はあんまなかったですね。今まで投資とはまた違う点があってすごく新鮮。具体的には、不動産って物理的な家をあるので、株式と違って、どちらかっていうと、会社経営に近いです。経費として物件を購入して、で、これを減価償却にするとか、で、従業員を、てか資金をどうやって集めるのかとか、資金払わない人がいるんだよっていう時にどういう金に、居座っちゃったら追い出せないっていう法律があるので、それどうしちゃうのかなみたいな。だから入居前に、どういう人が入居するかなっていう審査っていうのかなだったりとか。で、魅力としては、この不動産の、金利っていうかな、ローンをするときには、2% ぐらいなんですよね。1% っていうところもあるし、銀行によっては。で、これはね、利回り相場で言うと10から 15% でそろそろ錬金術ができちゃうんですよね。じゃあこれ、ありったけ借りれるだけ、銀行から融資できるだけ、レバレッジをかければ、その差額分儲かって利益になっていくっていうことなんですよ。家賃収入が、株の配当金に相当するところかな。その減償却とか、経費とか、家だと何年とか、オーナーチェンジしたら、そこはまたリセットされないのかなとかもいろんな疑問があるけど、今後どんどん解き明かされていくんでしょうね。最後に、ヒロ VTuber っていうのは、僕のコミュニティに所属している人で、その僕の影響を受けて VTuber になっていこうってなったんですよ。で、VTuber になって何がいいかっていうと、めっちゃ覚えてもらいやすい。名刺交換の時とか、次元が違うっていうか、その名の通り3次元と2次元で違うんだけど、ビジュアルがね、で、派手なやつの人ね、みたいな、VTuber の人ねって、役所とかの人とか、そう、商工会議所の人とか、僕はめちゃくちゃ覚えられましたね。で、有名になっていくと、その不動産っていうのは、内々で、消化されているらしいので、その話が長くなっちゃいますね。それでは仕事も、遊びも全力でやっていきましょう。それではまた来週。